まず簡単に自己紹介いただき、これまでやられてきたご研究の主要テーマは何かお話しください。はじめまして、鈴木さと子と申します。私は2012年まで明治学院大学大学院フランス文学科の博士課程に所属しておりました。博士課程の合間に1年休学し、2008年から翌年にかけてフランスのリモージュ大学で修士2年に所属いたしました。その後日本に帰国いたしまして、2012年にケベック児童文学の発展という論文を提出し、課程博士を取得いたしました。現在のご研究の具体的なテーマと結論についてご説明いただけますか？主要な研究テーマはカナダ・フランス語圏の児童文学がどのように発展してきたのかについてです。博士論文では、主にケベック児童文学の大まかな発展をたどりましたが、その発展の中心にあったのは常に歴史物語であったと結論付けました。ケベックにおいて児童文学の発祥は歴史を子どもたちに語るところから始まり、時代が変化した後もこのテーマは中心にあり、多くの作品が生み出されてきました。現在はこの歴史物語のほかに、各時代にどのような作家が活躍していたのかを再考し、作品を詳細に読み込んでいくことに興味を持っています。また青少年に向けた文学の発展についても考察しています。今後のご研究の抱負、あるいは課題についてお聞かせください。絵本の分野についての研究を深めていきたいと思っています。すでに日本では、ステラシリーズなどの江國香織さんが翻訳されたマリー・ルイズ・ゲイの作品が数点ございますが、その他にも多数ケベックには魅力的な作品がございます。私はまだ知られていないケベックの児童文学作品を日本語に翻訳し、そして日本の子どもたちにケベックの絵本作品を味わってほしいと思っています。また数年後にケベックの大学で研究することを目的としていますので、その準備をしています。